このシロヒレタビラは山陽地方で釣った個体です。シロヒレタビラは地域によって住んでるところが若干違うんですけれども、基本的には用水路に多くいると思います。また琵琶湖などでも分布が見られます。シロヒレタビラはまさに名前のままといった婚姻色をしていると思います。特に尻びれの付け根が黒くなって、また腹びれの付け根も黒くなります。その外側が白くなるといった特徴があると思います。体の色はブルーもしくは紫色に近い色になりますので、非常に変わった感じの印象ではないかと思います。ただし水槽内でこの色をキープするのは非常に難しいというふうに思います。釣り上げた瞬間は今のような婚姻色が非常に強く分かりますので、とても綺麗だなという印象があるんですけれども、自宅に持ち帰って水槽で1シーズン飼って、翌年の産卵期になるとなった時に婚姻色を同じように発色させるのは少し難しい感じがしています。白ひれタビラもそうなんですけれど、他のタビラ類は気性が非常に荒いところがあるので、やはりオスを複数で飼うとお互いに喧嘩をしたりしますので注意が必要です。実際水槽で飼育する場合は、中に流木や石とか、また水草を多めに入れてお互いの視野を遮るような飼育をするとうまく飼えるのではないかなと思います。白ひれタビラは他のタビラの中でも一番水質に敏感なタビラだと思っています。ですので水槽飼育の時には水質によく気をつけて、水替えを多めにやった方がうまくいくのではないかと思います。水槽はやはり白ひれタビラも大きくなるので、60センチ以上の水槽で飼育されることが望ましいと思います。また餌をよく食べて糞もよくしますので、水が悪くならないように早めに水を変えることをお勧めします。水槽の水を変えるときは、いっぺんに全ての水を変えるのではなくて、3分の 1ずつぐらいを少しずつ変えていくようにしてください。一気に水を変えると環境が変わってしまって、タナゴ類にも負荷をかけますので注意をしましょう。